はい、蔵通りですね。本当に整備されて綺麗になりましたね。まあ、道がね、綺麗になったのはなんとなく写真で分かってたんですけど、まあ、唯一というかね、30棟っていうんですかね、こういった古い感じの街並み、まあ、蔵ですよね、蔵みたいな感じの。これなんかもね、ちょっと、古いですけど、こういうの残ってるんですね。むしろ、川がいいですね。水引いてきて、生活用水みたいな感じで。ここ、そんなに距離はないんですけど、50メートルぐらいですかね。でも本当に雰囲気のあるところで、いい感じです。若狭の城下っていうのは、まあ、江戸時代というか、まあ、鳥取はね、池田家の所領なんで、後半というか、江戸時代は、鳥取藩、池田市の藩領だったわけですけど、まあ、大きな町が今もね、米子とかありますけど、ほうきの国と稲葉の国という感じで長いですから、こちらは稲葉の国ですね。稲葉の、白うさぎ。そういう町並みがね、残っていると。でお城はですね、山の上には完全な山城なんで、今日はちょっと行かないんですけど、またの機会にしたいと思うんですけど、すごい、まあ、車で行けばなんてことはないところだと思うんですが、結構見るのに時間かかりそうなんで、まあ、はっきり言って詳しく見たいという私的にはですね、ちょっとちょいと行って写真だけ撮ってくるっていうことはしたくないんで、またの機会に本格的に、まあ、できれば体力があればここから歩きたいですね。駅からも登山口経由で歩けるということですので、はい、若狭城下町、蔵の町、蔵通りですね。ついででした。